え、強くねそれ。見せてやれこの器の小さいクレイマンのパワハラ行為によるパワーアップ。たぎってない？ちょっと格が違いすぎて目ん玉飛び出そうなんですけど。うわ、なんちゅうバネしてんだ。え、なになんか降ってくる。隕石落としやす。はい、どうもアニメリアクターの財前です。今回も楽しんでリアクションやっていこうと思います。今回見ていくのは転生したらスライムだった件第44話見ていこうと思います。はい、というわけで始まりました、転スラですね。今回も楽しんでやっていこうと思うわけなんですけれども、さてさてさて、前回ついにクレイマン VS リブルっていう感じで、もうお互いの軍がぶつけり合う、完全に兵法を理解しているのかどうなのかっていうところで、もう圧倒的にクレイマンを圧倒するリムル軍なわけではあるんだけど、ここで結構強い奴らがいるよみたいな流れで、ヤムザ VS アルビス、ミッドレイ VS スフィア、フットマン、ティア VS ゲルド、フォビオっていう感じで、まあやっぱり配下同士の戦いが続いている中で、やっぱりいろいろと見どころのあるカード、なんか見たいなっていう期待値の高いカードがバッて並べられて今回に繋がっているわけなので、今回どうなっていくのか、そしてワルプルギスに向かうリムルがどうなっていくのかだったり、シュナがねクレイマン城に乗り込むだったりとか、いろいろ気になるポイントありますので、どうなっていくのか注目していこうと思います。それでは見ていきましょう。よーい、スタート。さて行きましょう。さてモアイさん、どっちにかける？リムル軍が勝つか、クレイマン軍が勝つか。なるほど、左がリムル軍で右がクレイマン軍か。なるほど、なかなかいいとこついてくるな。さて行きましょう。シュナの仕立てた服を身にまとい乗り込むぜワルプルギス。ちょっと待って、変化にびっくりすぎてちょっとあれだったので、ここの背景赤かったっけとかいろいろと思っちゃったんだよな前回と思って。さあ変化にも注目しつつ、出てきている人たちにも注目しつつ行きましょう。さあここが二人であってっていうところだね。さあそうだね、ここからちょっと変わっていたような気がしなくもない。さあいいな、シュナの活躍も見たいな、プレイニーさんたち。さあみんな、さあこれ誰だろう、これ全員で魔王だよね。でもヘルメス、ラミリス、あれヘルメスじゃないの。さあギーが映ってないけど、でフレイとミリム、そしてお姉様で、ここはギーか。そうか、ここでギーが映ってるからいいのか。オッケー、行こう。でこれで多分資料術を使うアダム・ダンがあれしてるわけで、さあここにも乗り込んでくるのか。誰と戦ってるんだシオンは。ラプラス、あれ、さあ日向坂口、さあ気になるな。星が円を瞬いておりますわよ。円環の星、あれやられてる。え、強っ。お、ガビルとヘルメス受けてる。やっぱギフトもらってるのは強いな。あーこれ相当格上だな。うわ、武道の達人アイキだ。アイキのような、え、レベル違くね。え、あでもそ、え、でもスフィアはそうだね。なんだろう、ヤムザ、あーヤムザより別格、一番強いのに飛んでったのか。うん、そんななの。ええ強くねそれ。
ミリムの、おお、ああ、でもこの余裕はそういうことだよね。ああ。ミリムと遊べるって相当じゃない？だって、お、だって覚醒前のリムルじゃ相手にならないみたいな話があったような、なかったような。ああ、ミッドレイ、白虎装、ああ、まあ戦う理由がなさそうだな。うん、人間、人、魔人でもないん、ん、おう、何、ドラゴンニュート、そうかと同じ感じなのかな。うん、松江、おお、進化したじゃ先じゃないのか。そうか、ドラゴンの眷属かってことは。ああ、ある種血が混ざってるぐらいなのか。へー、なるほど。すんごい話のわかるおじさま。好き。ああ、ああ、でもすごいよね。配下じゃないんだもんな、祀る民。ああ、目に見えぬものなり。ああ、うわー、好き、好きです。いや、もう、ぬぼれじゃないんだな。でも、そうだよね。だ、ギフトとか進化とか後天的なものなしでここまで上がってるってことでしょ？鍛錬の結晶。さあ。さあ、ヤムザと。さあ。あ、なんか。ピヨピヨがいる。間に入れるような状況でもなさそうだな。お？どういうこと？まだある切り札か。しかし、二人いれば武士？ああ、一騎打ちなのに。ドッペルゲンガー。じゃあお互い見つめ合ったら死ぬかな。
わお。いやあ、煽るね。ただ大丈夫？おお。すげえ、はあ。真の姿、すべてを。すごいな。真の力？さあ、なんちゅうこれ、おお、あえちになっちゃいました。あーあーああ、めちゃくちゃですこれ。ああ溶けちゃった。僕も溶かされたい。さて、べ、格が違う。わ、石化する？おお、ぶっ壊した。消えちゃった。格が違うな。ああ、もう格付けは済んだな。すごいな。あ、でも全員奥の手を持ってんのかな、こう。さあ、見ているクレイマン。さあ、これがクレイマンの。見せてやれ、この器の小さいクレイマンのパワハラ行為によるパワーアップ。あ、なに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 ？なに？進化の飛躍みたいな。なに？こんな遠隔でも操れるの？あー、口全部入れちゃった。あー、これやばい。デスピサロみたいになる？グロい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 。グロい、グロすぎます。え、何これ、カリブディスみたい、カリブディスみたいになっちゃって。カリブディスですかこれが、ボフ大王か。え、わー、息が上がってもなお、ま、傷一つついてなくない？あ、やばい、ごっちんこ、頭と頭が。すげえな、すげえのか。あー、飛んでいく、かっこいい。カリブディス、魔王級。うわ、回復縛りで戦ってた。さあ、またカリブですか。今度はヤムザを。うん。それとヤムザが結合して、暴れるには。そうか、なんやかんや何かしらをして、やっぱり吸い上げられるように。ありがとう。あら、そうか、でもなんやかんや二の手三の手でしっかり魂を回収できるように用意してんだな。止められない。
座れ。いや見てる？これは。わお。おお。そうね。オッケーオッケー。そうか。でもこれ見た感じだといろいろと許可をするって言ってるけど、縛ってんだな。武装だったりスキルだったり。割と、お、ベニマル、え、ぶった切ってない？うん、お、じゃ、じゃ強い、あ、これがさばいてやったぜ。全然違うよ前会った時と。わあ、わあ、うわ、閉じ込めてヘルフレア、もう出力がダンチ、え、あ、終わりました。あ、カリブディスはいなかったよ、これ多分夢です。ギャグみたいな強さしてんだけど、ちょっとあの格が違いすぎて目ん玉飛び出そうなんですけど、僕今しびれる、憧れる暇もない。ベニマル所用って、え、ミトレさんとやる気？ここは無事だよね。わお。さあ、うわ、え、これふっかけてる？え、やばい、喧嘩根性、やばい、ベニマルのヤンキーキスを、ひゆ、なんかちょっとベニマルのあれを見ちゃうとこの血がなくなりそうなんだけど、やりすぎたら。そんなレベル？あー、ちょっとびっくりした。ちょっとベニマルヤンキーキスだからちょっとびっくりしたけど。
さて、なんだ話してる余裕は？え、ボコボコにされちゃってる？え？あの方？あの方って誰？カザリム？ってことで？逃亡か。あの方ってどっち？勇気かくらずか？わあ、傷一つついてない。ゲルドもあい、お、うわ痛い、強い、早い、うわ、なんちゅうバネしてんだ。お、なになになに、体が折れてる。あー、肉弾戦車だこれ。ダメなの、やっぱりゲルドは。ね、なになんか降ってくる、隕石落としやす。なんちゅう、やばい、火力がないときついな。そんな別格なの？あら、マジでその素っぽいのが怖いわ。いやー、でも受けれた。でもだいぶ手加減しただろうな。それでもさらに上がいるんだ。戦にはまだ勝てるさ。いいね、なんか男の友情って感じ。うん、とりあえず捕獲して、うん、そうね、情報を引っ張り出すってことはめちゃめちゃ大事だ。ベルドラもいるしね。あー、よかった。でも、いやでもそれでも別格なの。早いって、おかしいって。マジで怒ってる今。ちょっと今マジで怒っちゃったかもしれない。おかしいって、早いって、早いって。あと4話ですよ。あと4話しかありませんけれども、1話48分にしませんか。おかしいです、早い。そうか、まあまあゲルドはどうだろうな、ガビルと同格って考えていいと思うけど、どうだろうな、これガビルはゲルドと同格って考えて、まあでも大体ね、リムル軍のティア表で言うとやっぱりティア0ないし、ティア1がリムル、ベルドラ、ディアブロあたりだと思うんだけど、その1個下にティア 1.5 ぐらいにあれがいるって感じでいいのかな。ティア 1.5 ぐらいに白狼だったりベニマルがいるって感じでいいのかな。で、そのさらに下にゲルド、シオン、ソウエイ、ゲルドが届くか届かないかぐらいか。で、シオン、ソウエイぐらいで、で、さらに下に、まあ、ゲルド、ゴブタ、ガビルあたりがいるのかな。どうなんでしょうね。なんかし、おう、
自死の、あ、それで自死って読むの？アダムダーン。はい、というわけで見終わったわけなんですけども、いいですね、やばいな、戦闘超アチいな、ミッドレイさんめっちゃ強いね、これは絶対。気になるな、戦い見てみたいな。リブルじゃねえわ、ミリムの遊び相手ができるって相当じゃない？だって覚醒前のリムルで相手にならないでしょ、多分ね、ミリムの遊び相手にもならないみたいな雰囲気なかったっけ。だからどうにかして追い返そうみたいな話ではあって、でなんとか蜂蜜で取り込むことができたっていうレベルだけど、それと同じぐらいでしょ。でなおのことギフトをもらっているわけではなさそうだから、まあギフトが持ってるか持ってないかってどうなのっていうところではあるんだけど、鍛錬だけでベニマルに匹敵するレベルで強いって相当じゃない。なおのことまだ余裕、ベニマルを目の前に余裕を見せてるってことは、多分さらに格が上なんだよな。隠してる可能性も全然あるわけじゃん。そうなったらっていうところではあるよね。龍眼がどういうスキルなのかっていうところではあるんだけど、まあミリムアイみたいなスキルだとするなら、だってね、魔素量とかをしっかり把握できるっていうことだから、冷静に相手の力を分析できるわけでしょ。そうなった時にベニマルにあの態度を取れるっていうのはよっぽど強いというか、まあ互角ないしそれ以上、まあやっぱり負けることはないっていうレベルのやっぱり戦いではあるのかなっていう雰囲気は感じるよね。ただやっぱり竜を祀るためもかなり強いだろうな。これから先多分仲良くしていくと思うんだけど、どうなんでしょうね、そこら辺はね。この感じだとかなり有効的だし、ミリムが復活した時にかなり有効打になっていくっていうか、かなり有効的なキャラクターになって結構中核を担うキャラになるんじゃないかなっていう雰囲気はあるよね。それこそやっぱりテンスラ日記に出てくるぐらいの、やっぱり仲良しメンバーになっていくんじゃないかなっていうところではある。それこそやっぱり今ね、武術指南は白狼のみに乗ってるけど、なんだろう、剣術の師範として白狼がいるけど、なんかそれこそね、やっぱり武術師範として、なんかミッドレイさんが来てくれるみたいな展開もワンチャンあるかもしれないからね、友好つないで武術師範やってくれるみたいな展開もありそうだしね。やばそうだな。竜を祀るタイムは多分縛りプレイをしてるんだろうな。多分、普通に全力出したら多分負けないレベルではあるんだけど、多分競技かなんかで、多分封じられてるんだろうな。やっぱり捨て頃で戦うべしみたいな。そういう経典とか教えとか、やっぱりなんか先代が作ってきたそういう風習みたいなものがしっかりあって、戦っているわけなんだろうけど、いや、やばいな。でもベニマルもだいぶ強くなったね。あんだけさ、カリブディスに苦戦してたのにさ、ワンパンだよね。正直さ、ミリムでさ、手加減して、カリブディスワンパン。やばいな、ミリムめっちゃ強いな、これ多分。リムルですら相当苦戦してたカリブディスをワンパンしちゃうなんて、ミリムやべえなって思ってたけど、ベニマルもその領域に至ってもなお、ミリムの壁はすごい高く感じるわけじゃないですか。だってベニマルと互角ないし、それ以上のミッドレイさんが遊び相手だよ。そのレベルになるっていうことは多分ミリム相当強いよね。で、しかも遊びっていうくらいだから、多分全力出さないんだよね。だから、何、青い鎧を着ている、もうなんか戦いモード、なんか、真の姿のミリムじゃない、何、可愛い少女モードのミリムの遊び相手っていうレベルだろうから、これは恐ろしいな。ただの生野菜おじさんじゃないぞ。生野菜運び赤メロンおじさんじゃないぞ、本当に。あれはやばいな。気になるな。でも、ああいう、いいね。ハゲキャラだったり、ハゲキャラだったり、フットマンみたいな、ああいうちょっと、なんか、ふくよかなキャラが強いっていうのは、やっぱりね、ロマンですからね。やばいな。肉弾戦士やってきたし。いや、ティアとフットマンもだいぶ強い。っていうか、中央道化連、やっぱり強いな。これ、別格で強いな。それでいて多分クレイマンって参謀タイプなんだろうな、これな。多分クレイマンって結構なんか遊ばれてる雰囲気というかね、なんかやっぱりラプラスとかフットマンとかティアはなんかクレイマンの動きを見て遊んでる雰囲気があるわけじゃない。それを見てる限りだとやっぱりクレイマンって格がだいぶ落ちるというか、魔王にはなっているもののっていうところではありそうだな。参謀タイプなんだろうな。だからクレイマン倒したとて、他のやっぱりね、ティアとフットマンに勝てるかって言われたら怪しいところではあるんじゃないかなっていうところでもあるし、ある種クレイマンは相当弱いんじゃないかっていう説も僕の中ではあるんですよね。いや、やばいな、ちょっと。格闘のティアと、なんかね、捨て頃のタンクタイプのフットマン。多分、それで言うと、多分場所で言うと多分ラプラスが魔術師タイプなんだろう。言ってしまうとさ、どうなんだろうティアがちょっとわかんないけど、なんか、やっぱり、フットマンが戦士で、
なんかティアが格闘家とか、なんかアリーナみたいな、ドラクエでいうアリーナみたいな格闘家で、ラプラスが魔術師で、クレイマンが賢者とかそっち系なのかな。なんかそういうようなパーティー構成にはなっていそうですよね。なんか多分4人で1つみたいな、そういうバランスの取れたメンバー構成になってるんじゃないかなっていうような雰囲気はあるよね。あ、全員一応遊び人みたいな職業というか格好はしてるけどね。なかなか恐ろしいな。まあ、ゲルドで相手にならないっていうのは、まあ、なんとなく想定はできたわけだよね。やっぱり相当強いだろうなっていうのはあったから。あと、フォビオが、やっぱり、そんな強くない。やっぱり、進化前のベニマル。ギフトをもらう前のベニマルですら勝てないっていうか、なんかベニマルにすら、なんか怪しいっていう感じだったろうから。なんとも言えないところではあるんですけど。いやー、気になるな。こっから先気になる。アダムダンも気になるし、さあ、次回多分、クレイマン上編みたいな感じで、ソウエとハクロとシュナが、もう鬼たちが大活躍みたいな展開になりそうなので、ちょっと注目していきたいところではあるんですけれども、いいですね。アルビスだったり、スビアだったり、みんなね、どのキャラもね、活躍してんのが超いいわ。やっぱりこの作品いいよね。やっぱりほんと捨てキャラがいないんですよ。なんかどのキャラの活躍もね、もう、うおーっていう感じで楽しめるのがマジでいいんで、本当に次回以降も楽しみにしていきたいと思います。はい、というわけで今回はこんな感じで終わろうと思いますので、次回も楽しんでやっていきましょう。以上、転生したらスライムだった件第44話でした。バイバイ。